皆さんこんにちは、佐藤ゆりあです。今日は私が5月にやっていた毎日のメイクを紹介していきたいと思います。5月に入って日差しも強い日が増えてきて、ファッションに合うようなナチュラルでヘルシーなメイクにハマっているので、そちらを紹介していきたいと思います。ベースメイクを始めていきます。ポーラの BA のプロテクターを顔全体に塗ります。次に3の下地で全体を整えます。引き続き最近もずっとこれを使っていて、マット肌にするメイクの時もこれを使っていたんですけど、これを塗ると肌がもちもちとキメが整う感じがして、ファンデーションを薄付きにしても下地でしっかり肌を整えていると、この上にファンデーションをあまり厚塗りしなくても整った感じになるので、私は気に入ってこれを使っています。最近買ったこの NARS のプロテクトプライマー、スムース&プロテクトプライマーを塗っていきます。本当にこれは伸びるので、このぐらいの、これでも多いぐらいかな、これを塗っていきます。まず毛穴の凹凸が気になる部分や皮脂を抑えたい部分にこう埋め込むように塗っていきます。これサラサラで本当にちょっと動画じゃ見えづらいかもしれないんですけど、サラサラしてるので、こう塗り込んだ後さっとこっちに広がっていきます。で、あまり厚塗りにしない方がいいと、BA の方にも教えてもらったので、薄く薄くこの後に全体に伸ばす感じで塗ります。これを塗るとすごい本当に、上にファンデーション塗った時に毛穴の凹凸がこう目立ちにくくなったし、皮脂を抑えられるのですごく重宝しています。で、これ自体に SPF もしっかり入っていたりするので、これからの季節ちょっとこうテカりやすい方とかにもいいんじゃないかなと思います。このメイベリンのこれを買ってみました。ずっと気になっていたんだけど、あまりこう使う機会がないかなと思っていたんだけど、最近はちょっとこうツヤ肌も好きなんですけど、なるべくこう顔自然に凹凸があるように見せたくて、メイベリンで出ていたので買ってみました。で、これをハワイで探していたんだけど、ハワイにはなんか売ってなかったのか、私が見つけられなかったのかわからないんですが、買えなかったのでこっちで薬局で買ってみました。で、お値段も1200円だったと思います。1200円だったかな。もう自己流というかあんまりよくわからないままやってるんですが、こう影にしたいところにまずここの濃い方をのせて、ちょっとだけで、こっちの明るい方をこのハイライト、仕込みのハイライトみたいな意味でこう中に仕込んでいきます。ぼかしていきます。先に明るい方から、次に、こっちの暗い方をぼかします。つけた感じサラサラっとしていて、ぼかす時も手でやっても簡単にぼかせるので、初めての人にもすごいやりやすいのかなと思いました。最近この後ファンデーションをしっかり塗るのをやめていて、こういう風に中に仕込んだら気になるところだけ資生堂のホワイトルーセントコンシーラーを、最近ここの目元がのシミが気になってきたので、下にここにだけ仕込みます。これで隠します。これはカバーしながらしっかりシミをケアしてくれるというものなので、ちょっとこれもゲットしてみました。こういう感じでこの目元の気になるあたりを、マックのミネラライズコンシーラー、これはもともと持っていたものなんですけど、これでこうくすみがちの部分を肌を整えます。
で最近はちょっとこのノーファンデをしてみようかなと思って、ノーファンデでやってます。で最近は結構これで終わる時もあるし、もうちょっとしっかり仕上げたい時はこういうパウダリーファンデーションで、例えばこの気になるようなところ、もうちょっとここをしっかり押さえたいっていう時はこのファンデーションで少しだけこう整えて、全体にはファンデーションは前ほど塗らないようにしています。これでベースは完成です。最近なんでこれをしてるかっていうと、ファンデーションを全部こう全体的に塗ると平べったい顔に見えるんですけど、こういうのを使ったりファンデーションをなるべく少なくすることで素肌っぽい凹凸のある肌が作れると思うので、最近ちょっとこうヘルシーな感じに仕上げたい、ちょっと初夏なのでそういう感じに仕上げています。だんだんこう暑くなっていくこの季節にすごい向いてるかなと思って、ベースメイクは最近こういう風に作っています。で次はでアイシャドウ、最近すごく私が好きなお気に入りの組み合わせがあって、このクリニークとレブロンのこの2種類を組み合わせて使っています。とっても似てる色味で質感も似てるんだけど、私的にはこっちがクリニークのリットポップクリームポップアイシャドウ2番が、これがあのベースを整えてツヤがあって、ちょっと太陽の光にもこう映えるような色なので、これを全体に塗って、このレブロンのちょっと濡れ感が出るようなこのクリームアイシャドウで目元に色と輝きを入れる感じが最近好きです。これに目のこの下の部分にこの私の大好きなビセのクレヨンアイカラーを塗っていきます。次にこのレブロンを目の際に入れます。付属のこのブラシで次にラブライナーでアイラインを引いていきます。ここでホットビューラーをオンにします。アイマニアのアイブロウで眉毛を描きます。今日は角度もつけず短めでいきます。なんだかんだアイブロウカラーはこのケイトの色味が一番落ち着きます。結構もう数年ずっと愛用してます。フォトビューラーでまつげをしっかり上げていきます。クリニークのマスカラを塗ります。次にこのレブロンのチークを塗っていきます。マックのリップを塗ります。はい、これで完成です。ツヤとか太陽に当たった時の感じがこうヘルシーな感じに見えるようなメイクを最近はしています。ファッションもだんだんこう
素肌が見えるようなものになってきて、こう普段は結構こういうカットソーを着ることが多いんですが、こういうシンプルな格好の時にはこういう大ぶりなピアスをしたりしています。で、このシンプルなノースリーブなんですけど、ウエストを、サッシュベルトで締めたりして、こうアクセントをつけるようにしています。カジュアルでヘルシーな感じの、格好が好きです。で、このトップスはアングリットというブランドです。サッシュベルトも一緒に買いました。ピアスは、以前にも紹介したインスタグラムのヨッピーさんから購入したものです。詳細は概要欄に貼っておくので、ぜひ見てください。よかったら参考にしてみてください。バイバーイ。